このカバラの生命の木の中に含まれている形なんです。またはカバラというものを10個の丸と22の線というところから解釈して作られた数秘術やタロットカードというものもあります。つまり現在世の中にあるおおよそ全てのスピリチュアルなものの元々の原型になっていたり関係があるのがこのカバラというものなんです。なので今回はぜひですね、皆さんにこれを理解していただけると今後の動画も面白く見てもらえるんじゃないかなという感じなんですね。カバラを探求しようとする人のことを通称カバリストと言います。古代ユダヤ教の中にもラビ